はいどうもこんにちは。本日はですね、こちらのステアリングホイールを交換したいと思います。やはりね、マッシモ R デモカーとして、これからね、速く走るための車作り。こちらをしていくとなりますと、やはりドライビングポジションは重要になりまして、ステアリングホイールというのはその大事な要素の一つとなります。それなので、今回はですね、こちらの4万キロ台しか走ってないんですけども、廃れ切ったステアリングホイールを外して、それでですね、新しいステアリングホイールに交換したいと思います。この動画ではね、純正の状態でのステアリングの状態と、それと同様にどういう風に交換していくのかという手順をご紹介するのと同時に、最後に交換した後の雰囲気がね、どんな感じに変わるのかというのをご紹介したいと思いますので、ぜひ最後までご視聴いただければと思います。こんな軽自動車にステアリングと思われるかもしれませんが、カスタムは自己満足なので、温かい目で見ていただければと思います。ということで参りましょう。レッツゴー。マーブラックノリオ TV 驚きを届けるちゃんたちの情熱どこまでもベーション。はい、ということでですね、現在どんな感じかと言いますと、現在こちらのステアリングの持つ部分がこのようにボロボロです。これ映像で見るよりも実際はよりボロボロでございます。走行距離がね4万キロ台なんで、その他の部分は本当に4万キロ台だなっていう感じが伺えるんですけども、ハンドルだけに関してはやたらボロボロなんですね。なので保管していた場所が日に当たる部分でね、それで著しくこんなに劣化しちゃったのかわからないんですけども、ハンドルだけはボロいです。それなのでその他ももちろん交換していくんですけれども、とりあえず今回はステアリングを交換したいと思います。ちなみにマーブラが現在身長173センチの体重が75キロということなので、その私がこの状態でドライビングポジションがどのような感じになっているのかというのもご紹介したいと思います。はい、それでは現在ノーマルのステアリングの状態なんですが、今シートを一番後ろからちょっと前にした状態でアクセルを床まで踏んだ時に膝が軽く曲がる状態、この状態なんですけども、この状態でハンドルを持ちまして、悪くはないっちゃ悪くはないんですけども、個人的にはもっと手前にしたい。わかる方だったらわかると思うんですけれども、今後シートの交換なども考えておりますので、そのためにステアリングも事前に手前にしておきたい。その思いで今回交換したいと思います。現在のポジションはこのような状態になってます。さあ、そうしましたら作業を行うにあたって、まずはですね、バッテリーのマイナス端子を外しておきましょう。こちらはですね、万が一のためのエアバッグの誤作動、こちらを防止するために電気を完全にシャットアウトすると、そのような状態のためにマイナス端子を外しておきます。そしたら軽くブレーキを1、2度踏んでおきましょう。これはね、余力の電気が残っていた時のために全部使い切るという意味でブレーキを踏みます。はい、これで完了しました。そうしましたら、ステアリングのこちらのトルクスにも感じるんですけども、周りは10ミリで囲まれてますんで、こちらの10ミリのボルトを1本と反対側の1本を外します。はい、2本取れました。こちらね、マツダのマークということなので、この車両が AZ ワゴンだというのがわかると思います。一番最初の動画で AZ ワゴンと分かった方は、ちゃんと動画を細かく見てくれてた証拠だなということになります。そうしましたら、こちらのエアバッグのロックのボタンが左右外れましたので、こちらを外します。そうすると、このようにエアバッグのカプラーが刺さっているような状態になっています。こちらの黄色い部分をですね、マイナスドライバーなどでこじって浮かせると引っこ抜ける感じになりますので、それをやりたいと思います。こんな感じで浮かしたら、これを浮かします。これでエアバッグが取れました。そうしましたら、純正ホイールの場合は、こちらが保温ボタンのプラスの配線となっております。これがリベットでね、止まっちゃってるような感じになりますので、こちらを途中で一回切って、そしてですね、ギボシなどで新しいステアリング側の配線とつなぎ合わせます。まずは、ここのセンターナットを緩めましょう。外します。外せました。ナットを軽く締めといて、それでハンドルをいろんなところから叩いて噛み込んでるのでね、それを緩めてあげます。
ちょっと片手だと無理なので、両手でやりたいと思います。はい、来ました。そしたらナットを緩めて、ハンドルを取るんですけども、先ほど言った通り、ここの配線を一回カットしないといけないので、これを一旦カットしたいと思います。純正ハンドルに戻す場合は、先っちょの方で切ってしまいますと、ここの配線を再度ね、つなげるとき困難となってしまいますので、それなので、このリベットを活かしたいので、その後にもし戻す場合なんかだと、ここで切ってしまうと、次の決戦するときが困難となってしまいますので、それなので、少し配線を残した状態で、ここら辺でカットするといいと思います。そうすれば次純正に戻すときなんかは、ここの部分がありますので、ギボシをつけるなりね、対応できると思いますので、そのために少し残しておきます。バチンと。こんな感じで切っておきます。そうしますと、ハンドルが、よいしょ。こんな感じで取れることができました。これで純正ハンドルが外れました。そうしましたら、いよいよ取り付けるステアリングホイールの登場です。はい、ということで、取り付けるステアリングはこちらです。はい、ということで、こちらになります。こちらのステアリングをつけると同様に、今後のことも含めまして、クイックリリースボス、そちらも同様につけたいと思います。まずは、ステアリングボス、そしてステアリング、さらにクイックリリースボスと、この3つが入っております。ステアリングはね、320パイの70ミリディープのステアリングをつけたいと思います。だいぶ本革的な感じでいい塩梅だと思います。そうしましたら、まずはステアリングボスをつけたいと思います。それではステアリングボスなんですが、ステアリングボス見るとね、ここにトップと矢印がありますので、これをですね、頂点にします。そして、こちらの配線2つを、このボスの横から通していきます。そうしましたら、ボスをつける前に、ここの配線処理をしたいと思います。ここの配線が短いので、ボスの間から抜けてくることができませんので、これをステアリング付属のこの配線を使ってですね、延長したいと思います。ギボシをね、新たに作らなくてはならない手間はできるんですけども、後々のことを考えたときに、ギボシにしといた方がね、いいと思います。電光ペンチで5ミリぐらいカットします。そうしましたら、スリーブを刺して、端子の上に配線を乗せます。そしたら、真ん中で、ギュッと止めます。そして、配線の方も大きいところで、配線を真ん中にして、ギュッと止めます。これで、端子ができました。そうしたら、ステアリングに付属されていた、この端子をつなげます。これでつながりました。そうしたら、こちらのステアリングボスを、本配線と ABS のカプラーを持って、ここの穴に通します。通りました。そしたら大体これやってると、ここがぐるぐる動いてずれちゃいますので、ここの三角の矢印を真下にしておきましょう。ボスもトップと書かれている部分を真上に合わせます。そして、ステアリングシャフトのギアに押します。はい、通りました。そしたら次は、クイックリリースボスをつけるんですが、まずこれを外しておきましょう。外した状態で、こっちがね、こっちのボスにつく側なんですが、ご覧の通り、クイックリリース側は2つ配線があります。そして、メスメスな状態になっています。それなので、まずはこのプラスの配線のメスメスのギボシを片方オスに交換するのと、あとは、こちらのマイナス分の配線が車両側は存在しませんので、これね、ボディーアースを取るような感じになります。それと同様に、もうこの時点でも結構です。センターナットをつけちゃいましょう。マーブラはこの時に、センターナットをつけるときに、今言った通り、マイナスの配線が存在しないので、この金属部分に関しましては、マイナス電流が流れていますので、ここに配線をかましてアースをして、それからですね、配線を2つにしたいと思います。
これでマイナスの配線と受け口の方の端子の製作ができました。そしてこちらのセンターナットを止めるにあたり、その時にこの細い端子もナットと一緒に挟みたいと思います。90度に折ってもいいかもしれないですね。それでナットを締めていきます。これで大丈夫でしょう。インパクト締める際は、マーブラのやつはオートストップで、そんなに極端にトルクがかからない仕様になってます。それなので大丈夫なんですが、あとは自分がおおよそこれぐらいだなというのが分かっているので大丈夫なんですが、オートストップがついてない機能なんかだと、締めすぎちゃったりとかありますので、そこはね、次外すときに外せなくなっちゃったりとか出てきますので、できれば十字レンチで締めた方がいいんじゃないかなと思います。さあ、これでプラスとマイナスの配線が出来上がりました。同様にですね、こちらエアバッグの警告灯の配線なんですけども、これをそのままにしておくと、メーターの方にエアバッグの警告灯ランプがずっとつきっぱなしの状態になってしまいます。なので、これに3オーム程度の抵抗をかませます。そしてこちらが抵抗となります。こちらは2オームですね。ここの穴2つに差し込むんですが、こちらね、安物のやつだったんで、ここの針金が細すぎたんですよ。それなので、マーブラはここにハンダ、それをちょっと流し込んで太くしました。それでね、ちょっと刺さるかわかんないんですけども、足したいと思います。これが細すぎると、接触したりしなかったりとかで、ランプがついたり消えたりとかしちゃうんですよ。なので、そのためにちょっと太くしました。刺さったことにしましょう。で、止めておきます。2、3周ぐらいでいいと思います。これで止まりました。そしたらこちら中に入れておいて、それで今度はこちらのクイックリリースボスの配線と車体側の配線をつなぎます。つなげたら配線関係などは中にしまい込んで、これを六角ボルトで締めていきます。はい、これで完了しました。続いてこちらのクイックリリースをつけます。これはね、ここ手前に引きながらやるとくっつくというような感じになります。ここからいよいよこのステアリングがつくというような感じになります。マーブラの大好きな特実機のホームボタンをつけたいと思います。まずはハンドルを通します。ハンドルもね、この日のためにこちらのチタンカラーのボルト、珍しくマーブラこんなのこだわってみました。これをつけます。そうしましたらステアリングが固定されました。いいですね。ガタも特にないのでありだと思います。そうしましたらいよいよホームボタンをつけます。ホームボタンを詰め込みます。はい、ということでですね、いろいろホームボタンに試行錯誤しておりまして、結局、もともとついていたこちらのホームボタンをつけることになりました。一応ですね、取り付けの方完了しまして、なかなかいい塩梅じゃないかなと思います。実質、ハンドル自体が 70mm ディープで、このボスで多分5、6センチあると思いますので、12センチぐらいバックしてるかと思います。今後のこの車の仕様によって乗り降りが多分窮屈になると思いますので、そのためにハンドルをね、こうやって簡単に取れるようにしました。そうすれば、ここの足の部分がね、余裕ができますので、そのためにこのクイックリリースを採用しました。まあ皆さん知ってると思いますけど、このレバーを引きながら、これで合わせれば、こうやって簡単にロックできるようになりますので、まあこれで完了です。方もね、こんな感じで、ポンとちゃんとレスポンス良くなります。純正の方がレスポンス悪かったので、むしろマーブラはこれが一番良かったかなと思います。取り付けはとりあえず完了しました。先ほどね、純正のハンドルでやったように、マーブラのポジション的にどうなのかというのをお見せしたいと思います。さあ、それではステアリングを交換してからのポジションなんですけれども、一応ですね、今、シートが一番後ろに下がっている段階です。それで、先ほどはシートをワンノッチ前にした状態でアクセルを床まで踏んだ時に膝が軽く曲がる程度、2ノッチですね。この状態で合わせたんですけれども、ハンドルはこのような感触になってまして、先ほどと比べるとかなりハンドルが手前側になったかなと思います。
パワーブラ的には窮屈さというのが全然なくてですね、非常に手元にハンドルが来たのでいいかなと思います。同様に、ハンドルの径自体も320パイということで、だいぶ小さくなりましたので、パワーブラ的に軽自動車だったら、これぐらいがちょうどいいのかなと思います。これでね、また一つ、もう皆さんお分かりだと思うんで、そのまま行っちゃいますが、この AZ ワゴンがね、また最速 AZ ワゴンに近づいたかなと思います。ぜひ、このステアリングだけではなくてですね、今後のこの AZ ワゴンのカスタムにも注目していただければと思います。ということで、最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。この動画がいいねと思ったら高評価や視聴した感想をコメントでお寄せいただければ幸いです。またですね、他の動画が気になる方はチャンネル登録をしていただければと思いますので、ぜひともよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。さよなら。君と一緒に